空がまだ黒かった頃、天まで伸びる岩壁に囲まれたこの世界を、朝から晩まで煙に覆われたこの世界を、外の世界を知らないこの世界を、星空を知らないこの世界を、僕の父ちゃんは煙突町と呼んだ。煙突がたくさん立っているからだ。おいたどいた、どいたどいた。さあ、休みの日になると父ちゃんは煙突がない世界の話を町のみんなに聞かせた。夜の町の最後の夜をブルーの紙芝居の始まりだい。黒い煙のその先にある光り輝く世界の話だ。おかげで父ちゃんは嘘つき呼ばわり、星なんてあるわけがないと誰からも相手にされなかった。この町があのゴミ人間に出会うまでは。これは夜の町の最後の夜の物語。